海道本線大阪駅付近は繁華街の梅田地区を経由させるため大きく南に迂回する線形になっています。北方貨物線はそれを短絡するバイパス線で吹田貨物ターミナル天ヶ崎間路線距離 12.2km の貨物専用路線です。また大阪方面に分岐するデルタ線を構成し、特急サンダーバードなど宮原操作場から大阪駅へ送り込む回送線としての役割も担います。今回はクラブツーリズム主催の関西貨物線ツアーに参加し、通常では体験できない北方貨物線乗車の模様をお送りします。
乗車ありがとうございます。大阪車掌部係長しております、岡松と申します。まもなくしますと、尼崎を出発いたしまして、まもなくしますと、高架の線、東海道線となります、高架の線に参ります。この線につきましては、お客様、ご乗車されたまま通過する列車、過去、9線2列車、はやぶさ、富士号が、通過しておりましたが、お客様を乗せた状態のまま通過する列車というのは、団体列車を除いてございません。私も記憶している中では、北方貨物線でお客様を乗せたまま通過する列車、あまり、身に覚えがございません。本日は、貴重な体験を私どもさせていただいております。まもなくしますと、ポイントにつきましては60キロで、制限速度で通過。その後、そのまま、吹田貨物ターミナルへ向かいます。途中に宮原総車場、現在は阿保市総合車両所宮原支所という車庫の横を通ります。数年前まではトワイライト号、長尾車掌が乗務しておりましたトワイライト号の基地となっております。宮原支所につきましては進行方向右側矢の方にまもなくして、もうしばらくあと4分ほどしますと見えてまいります。北方貨物線の下り線となっております。右側の車窓からは宮原総車場サンダーバード号が停車しているのがお客様で見えると思います。6番3系サンダーバード号の折り返しの基地ともなっております。あと5分少々で吹田貨物ターミナルに到着いたします。もしばらく車窓の旅をお楽しみください。ありがとうございました。
様、進行方向右側、207系から見えております、こちらの方が宮原、総車場、網走総合車両所宮原支所となります。本日は近くのところに機関車の方が止まっておりません。私、僭越ながら、過去ブルートレインの運転手をしておりました。那覇、暁、銀河、富士、はやぶさ等、乗務しておりまして、こちらの宮原総車場、散々来ております。今、ちょうど横にサンダーバード号、折り返しの発車待ちしております車両が2編成止まっております。Thank you.
まもなく吹田貨物ターミナルに到着いたします。到着番線につきましては、吹田貨物ターミナル西到着本線となります。現在、横目に吹田駅 JR 西日本吹田駅を、横目に通過し、まもなくしますと吹田貨物ターミナルに到着いたします。吹田貨物ターミナルにつきましても、お客様を乗車させたまま入ります列車というのは定期列車ではございません。団体列車のみと、なっております。本日も、お客様とご一緒に、ご乗車させていただいている私も、すごい感無量となっております。で、貨物ターミナルの奥、進行方向右側になります。吹田 JR 西日本の吹田工場、今は吹田総合車両所という名前になっておりますが、現在、工場につきましては順次近代化工事を進めており、一部工事をずっと進めている、ところと、旧昔の従来ながらの工事の場所と、一部点在して見えるところとなっております。